じゃあ誰もいないですね。さあというわけで26,770円で、買ってきましたんで、もう早速ね買ってすぐ開封。ズームの F1LP ピンマイクをついてるものにいたしました。レコーダー本体とリベラルマイクロフォンピン止めですね。マイクの風防が2つ、あれですね、レコーダーをベルトとかに留める時のバインダーストラップっていうんですか、挟み込むやつですね。なるほど、この 1,2,3,4,5,6 6個の同梱品ですね。であとは F1 のクイックガイドですね。僕は今回ね、なぜ F1 を買ったかっていうと、この XLR デュアルマイクのアダプターが後付けで買えるんですよね。5、6000円ぐらいということで可能性を感じております。あ、ちなみに今回のね、このあのリベラルマイクロフォン付きじゃない方のタイプは多分ね、この SGH の6っていうのが付いてたと思います。めっちゃ軽いです。この金属の部分にベルトを通すこともできるみたいです。付属のホルダー使えば これに通さなくてもね、あのズボンとかの薄いやつだとこれをはめ込むことができます。でこの上の方にね、そのカブトムシのマイクとかを取り付けることができます。ここの拡張アダプターのとこにこれマイクつけると、まあステレオとかね、そんなんが使えるみたいです。左側がマイクロフォン差し込むとこと、右がイヤホンですね。さあ今付属の単4電池、細い電池ですね、2本入れました。この電池ホルダーですね、バッテリーホルダーにちゃんとこうストッパーがついて出るのはすごいなと思いました。ただですね、あのこのベルト通しがちょっと邪魔して、この蓋が開けにくかったような気がします。ストッパーを、あれん、初めて触るにはちょっと難易度が高い。あ、今パチンと音鳴りましたね。はい、ちょっとバッテリー の, あの入りが甘かったみたいですね。これこうかな。あ、来ました来ました。操作タッチ、あ、すごいすごい。あ、違うか、これか、この下でやるってことか。ジャパニーズで、イエス。レコードボタンで決定か。というわけでね、トランセンドの 32GB のマイクロ SD カードを入れます。この部分ですね、ここにマイクロ SD カードを差し込みます。ちゃんと、蓋もこのようについております。SD カードの、こう、よくありがちなんですけど、裏表逆だったんで、まあ、入れるときちょっと戸惑いました。入力レベルミッド、はい。ははなるほどね。オートで、これオートにしましょう。リミッターオンオフ。で、低音カット、定域カット、オフ。あ、なるほど。こんなのもできるんだ。とりあえずオフで。で、これね、録音フォーマット。いや、違う。あれ、ちょっとごめんなさい。暗いとこなんでね、全然わからないですね。PC の320KB ですね。あ、これで223時間取れるって。じゃあマイクつけましょう。このマイクのね、ピンマイクのいいとこは、ネジ対応してるとこなんですよね。まあ、接続部分が抜けにくいというね。マイクの溝は2つ入ってますね。ただ、マイクは多分モノラルだと思います。今ね、端子を本体に差し込みました。結構ね、ぐっと差し込まないと奥までいかない感じですね。では、この、抜け落ち防止の、ネジを締めます。マイクついたんで、じゃあちょっとこれでね、まあ、どんな音になるかっていうのを皆さん、今から聞いてください。ね、一つ忘れてました。あのマイク止めをつけてなかったです。まあ、でなんでね、今回この IC レコーダー導入したかっていうと、やっぱり動画っていうのは映像と音それぞれで楽しむものなんで、音をですね、まあ、どうにかしようじゃないかということを思いまして、でこのレコーダー買いました。でこのレコーダーね、その車載動画のために買ったというよりも、まあ、最近非常に好評いただいております鉄道動画ですね、まあ、その時の取材のために買いました。でそれはどういうことかと言いますと、まあ、このレコーダーですね、今あの画面に写真が出てると思いますが、あのピンマイク使ってるんですよね。まあ、このレコーダーのマイクもついてないしスピーカーもついてないんですよ。だから音聞くときはイヤホンつけて聞かないとダメだし、こうやって録音するときは外付けのマイクつけないとダメなんですよね。でこのレコーダー、あのピンマイク付きのバージョンと、あとはガンマイク付きのバージョン、それぞれ1種類ずつありまして、まあ、今回はピンマイク付きのレコーダーを買いました。まあ、ピンマイク付きの方がちょっと安い
ていうのもあってね、まあ、買いやすいんですけど、まあ、それでその鉄道取材の時に、あの私バンチャンネルともう一人タブチャブルさんという鉄道専門家の方と一緒に撮影に挑んでるんですけど、まあ、あの私バンチャンネルの声はカメラのマイクが拾ってくれますが、タブチャブルさんの声をですね、拾うための、まあ、マイクというかレコーダーをずっと探しておりました。で、大きめのレコーダーだとですね、どうしても行動に制限が出るので、まあ、ポケットとかベルトとかに挟んだり入れたりして、なおかつですね、高性能扱いやすいレコーダーはないかということでいろいろ探しておりましたが、まあ、先ほどもお名前出てきましたけど、サンフランシスコの有名 YouTuber ドリキンさんですね、ガジェットなどで、まあ、よく知られている方なんですけど、まあ、その方の1年ほど前の動画にこの F1 が出てまして、まあ、当時もう僕ドリキンさんよく見てたんで存在は分かってたんですけど、まだその1年前の当時はこのレコーダーの必要性を感じてなかったので特に手を出しませんで で、まあ、加工動画のですね、大阪東線の JR 淡路駅の動画の撮影からですね、このレコーダーを使い始めたということですね。で、使い方といたしましては、私はいつものように G8 に取り付けたピンマイクで自分の声を取って、そして同行するタブチャブルさんにこちらの F1 を、そしてレコーダーから出たピンマイクをタブチャブルさんの胸につけてずっと撮影した。で、動画とそして F1 の音声をですね、編集ソフトで、まあ、波形を見ながら同期させて、でそれを一本の動画として YouTube に公開して皆さんにご覧いただいているというね、まあ、そういう順序でございます。で、このレコーダー実際にもう1週間以上使った感覚といたしましては、本当に、音がいいです。で、音がいい割にこの機動性に優れているという非常にこう、まあ、稀有なレコーダーだと思います。で、ご覧いただいても分かる通り大変デザイン性にも優れておりますし、まあ、何よりですね、電池が単4の電池で、単4で合ってますよね、単4の細長い電池2本で動くというね、このあたりもどこでも電源が確保できるという意味で非常にアドバンテージを感じております。で、今皆さんの聞いていただいている音はですね、レコーダーの設定といたしましては MP4 の 320kbps という、まあ、ビットレートですね、1秒間のコマ数とか、 MP4 ではね320が一番いいみたいなんですけど、で他にはいわゆる WAV ですかね、 WAV っていうんですかね、まあ、そういう形式でも取れるんですが、僕は MP3 で撮っております。で、まあ、先ほどちょっとさらっと言いましたけど、その動画とレコーダーの音を同期させるっていうのはちょっと分かりにくいかもしれないんですけど、まあ、これ動画編集ソフトでね、音声トラックと映像トラック分かれるんですけど、このカメラでも一応ね、あのカメラ内蔵マイクで音を取ってますんで、まあ、そのカメラ内蔵マイクの音と今私の胸元につけてるピンマイクで撮ってる F1 の音ですね、まあ、これをまあ、どっち基準でもいいんですよね、カメラ基準、カメラの音基準でもいいし F1 の音基準でもいいんですけど、ちょうどぴったりのところに合わせまして、でそこから編集スタートということになっております。だから基本的に撮影している最中はこの IC レコーダーですね、 F1 はずっとつけっぱなしですね、まあ、この動画10分もしくは15、6分になると思いますが、1回も途中でレコーダーは電源は切っておりません。まあ、もちろん今運転してますのでね、運転中にそのようなことはできないので、まあ、結果的にはもうずっと別に同期させる関係なしに取りっぱなしになるんですけど、まあ、そんな感じで編集して今皆さんで、編集して書き出した動画を見ていただいております。で、映像の方どうですかね。まあ、この動画はどちらかというと究極の車載カメラを探す旅っていうよりもこの F1 のレビューみたいな感じになってるんですけど、まあ、これどういう方におすすめできるレコーダーかということなんですよね。まあ、先ほど言いました小型で高性能でバッテリーの確保も楽ということなんで、まあ、やっぱり僕のようにですね、
まあ、もちろんこれ一人の撮影の時でもいいんですけど、あの胸ポケットとか本当服のポケットにも入れるんで、まあ、そこにレコーダー入れて、でピンマイク挿したピンマイクを胸元につけてですね、まあ、音声はそっちで撮って、でカメラの方はまたあの別撮りで映像だけ撮るみたいなので、まあ、それを同期させるっていう方もありですし、まあ、カメラなくてもね音だけ撮ることもできますし、まあ、要はあの歩きながらとか、まあ、講演会とか何でもいいんですよ。インドアアウトドア関係なしに、その人の声をですね、まあ、非常にクリアに撮りたいときに、邪魔になりにくいレコーダーとして、まあ、あの IC レコーダー探されている方はですね、この F1 を一度使ってみてはいかがかなと思います。ヨドバシカメラで2万7000円弱で買いまして、まあ、ちょうど今撮影しているのが2019年の3月、まだ2日ですね、3月2日の夜の11時46分なんですけど、あのこの段階で 13% つきました。まあ、これ期間限定みたいなんでね、皆さんの買われるときはまた違うポイントが還元されると思いますが、まあ、2万7000円弱で 13% のポイントがついたんで、まあ、非常にお買い得だったような気がいたします。で、まあ、使い勝手といたしましては非常にいいんですが、まあ、いくつかやっぱりこう欠点がございまして、まあ、一つはですね、バッテリーの消耗が結構激しいということですかね。まあ、特にあの私の場合こう撮りっぱなしで動画と同期させるっていうこともありまして、あのずっと録音状態になってるんで、ね、バッテリーはそんなに持たないかなと。まあ、それでも MP3 で 320KB で付属のモノラルマイクロフォンつけて、まあ、多分連続で10時間ぐらいはその、ね、SD カードの持ちもありますけど、電池の持ちとしては10時間ぐらい持つんじゃないかなという感じはします。まあ、これ公式のサイト見たらもうちょっと違うこと書いてるかもしれないですけど、私のなんすかこう実感といたしまして、まあそれぐらい持つんじゃないかなというような主観的な感想を持っておりますが、まあ、やっぱりちょっと、まあ、バッテリーの持ちが悪いかなっていう、まあ、ここもそんなに気にならないかな。であとはね、オンオフがちょっとしにくいかなという感じですね。これ実際使ってみないとわからないんですが、本体の横にオンオフの、 あのスイッチがあるんですけど、まあ、それが非常に小さくて見えにくいということと、あのボリュームのスイッチと間違えてしまう時が、少なくないですね。で他にはですね、ベルトに通すための金属があるんですけど、まあ、それ写真見ていただいたら分かるんですけど、その金属が邪魔してですね、SD カードスロットの蓋とか、あとはバッテリーケースの蓋が開きにくいかなと。その金属が邪魔してちょっとその蓋が開けにくくなったというのが、まあ一つ欠点かなというところはありますね。であと蓋が結構チャチンで、そのバッテリーホルダーとかね、あのカードリーダーとかの蓋がチャチンで、フィールドレコーダーというね、持ち運び前提に設計しているレコーダーとしては少し物足りないかなと。まあ、これも別に故障したわけではないんですけど、まあ、なんとなくこう使ってるうちに潰れるんじゃないかなっていうような、まあ、不安は常に持っております。まあ、他は何かな、まあ、なんせね、1週間しか使ってないんで、そう、付属のねピンマイクがちょっと長すぎるんで、ポケットにレコーダーし、忍ばせるじゃなくて入れて音声取るときに、余るんですよね。レコーダーと胸元の距離がそんなにないんで、多分このね、ラビエルマイクロフォンっていうんですが、これ多分2メーターぐらいあるんですけど、ちょっと長すぎる感はありますよね。2メーターっていうのは1メーターぐらいでも良かったんじゃないかなと思います。まあ、これ別にあの付属のマイク使わなくても、あのサードパーティーのマイクでも多分いけると思います。プラグインパワーにも対応してるはずなんで、まあ、そこら辺は自分の好きなマイクの質とかね、長さで選んでもいいかなという感じはいたしました。で、まあ他はそうだな、まあ
そんなとこかな。もうちょっとねこう使いこなしていいとこ悪いとこっていうのを皆さんに公開できたらいいなと思います。まあ、というわけで今日はですね、究極の車載カメラを探す動画の第7弾で、まあ、あのカメラはルミックスの G8 ですね、車内逆さ釣りです。 GoPro の純正の吸盤マウントをつけて 車内逆さ釣りで撮影して、そして音声は1週間前に導入いたしました Zoom の F1 の LP ですね。 F1 の LP はラビエラマイク、ラビエラフォンですね、このピンマイクのことなんですけど、 F1 の LP で音を集音してみました。まあ、この動画はですね、少しでも車載撮影されている方、そしてこれからしようと思っている方の参考になれば幸いです。あと、まあ鉄道撮影でも非常に大活躍したので、まあ、そのような動画を撮ろうかなと思っている方でね、音の問題に悩まれている方にも参考になれば幸いです。動画面白かったらいいね、評価、そしてまだの方はチャンネル登録よろしくお願いいたします。これからもバンチャンネル、皆さんのためになるような動画を作っていくのでご期待ください。本日は国道423号線新御堂筋を大阪梅田から箕面のあたりまで走りました。それでは皆さん良い一日を、そして良い車載動画ライフを、良い F1LP ライフを。今日は2回言いました。バイナラ。さあ、これ左の方結構、北急の延伸工事進んでる感じですね。